ロットよ、この俺の意志をつけ、サイヤ人の惑星ベジータの仇をお前が討つんだ。こりゃ驚いた、赤ん坊じゃ。お前の名前は孫悟空じゃ。こうしてドラゴンボールの壮大な物語は幕を開けたのであった。情けない話だぜ、ガキを変わっちまうなんてよ。貴様といたこの一年悪くなかったぜ。何をしたんだ。尻尾をなくしてしまったことを後悔するがいい、カカロットよ。できるくせになんて可愛いな。今こそ100倍重力にも耐えた修行の成果を見せてやる。絶対に許さんぞ、虫ケラども。じわじわと殴り殺しにしてくれる。一人たりとも逃がさんぞ、覚悟しろ。頼む、フリーザを倒してくれ。おめえがオーラに頼むなんてよっぽど悔しかったんだろうな。貴様らを許すと思うか、一匹残らず生かしては返さんぞ。何、お父さんは慣れたんだ、スーパーサイヤ人に。俺は怒ったぞ、フリーザー。コッパみじんにしてはあの地球人のようにな。クリリンのことか、クリリンのことか。現れたな、化け物め。どうも強くなりすぎてしまったようだな。跡形もないほどバラバラにしてやるんだ。貴様のそのいやらしい薄ら笑いを消してやるぜ。完全体になれさえすれば。どうしたのだ、さっきまでの勢いを。笑えよ、ベジータ。お前たちまで巻き込んで犠牲にしてしまうことを許してくれ。所詮貴様はドクターゲロの失敗作だったようだな。正しいことのために戦うことは罪ではない。カバット。つまらない。それじゃお前ももう終わりだな。許さない、許さない。カサミにすまねって言っといてくれ。いつも勝手なことばっかしちゃって。お父さん、こんなふざけた奴のためにみんな消えちまったんだ、許せねえ。おめえはすげえよ、またな。